シャッターの外に人いないよね。あ、大丈夫。それは大丈夫。もうこのシャッターの奥は外ですから。10番キリハタジ四国 R14DVD& ブルーレイ4月26日発売。だいぶね遅れたけど。これが思い出した。これがきついな。11番いける。今ので忘れちゃった。ごめんなさい。